2016年7月中旬のビデオ映像です。突然豪雨が降り始めました。アメダスで確認をすると、我が家周辺 5km とか 10km だけの局地の雨のようです。ちょっと汚い映像ですけれども、トイレです。ゴボゴボゴボという音が聞こえてきたので、トイレを開けると映像のように水が逆流しているようでした。下水に流れ込んで逆流しているのだと思います。